る最初、神を慈しみを示し、私を救ってください。私は安らかに立ち、人々の住む中であなたをたたえる。父と子と聖霊の皆によって、アーメン。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に。皆さん、神聖な祭りを祝う前に、私たちの犯した罪を認めましょう。全能の神と兄弟の皆さんに告白します。私は思い、言葉、行い、怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使聖人、そして兄弟の皆さん、罪深い私のために神に祈ってください。全能の神が私たちの憐れみ、罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。アーメン。主を憐れみたまえ。キリスト憐れみたまえ。主を憐れみたまえ。祈りましょう。すべてを治められる神を、あなた魂を癒すために体の生成をお命じになりました。私たちがすべての罪を遠ざけ、あなたの愛の勧めに応えることができますように。聖霊の交わりの中であなたと共に世に支配しておられる御子、私たちの主イエス・キリストによってアーメン。主よ、恐るべき偉大な神よ、主を愛し、その戒めに従う者には契約を守って慈しみを施される神よ。私たちは罪を犯し、悪行を重ね、背き逆らってあなたの戒めと裁きから離れ去りました。あなたのしもべである預言者たちが皆によって私たちの王、指導者、祖父、そして地の民のすべてに語ったのに、それに聞き従いませんでした。主よ、あなたは正しく言います。私たちユダの者、エルサレムの住民、すなわちあなたに背いた罪のために全世界に散らされて、遠くにまた近くに住むイスラエルの民すべてが今日のように恥を被っているのは当然なのです。主よ、恥を被るのは私たちであり、その王、指導者、祖父なのです。あなたに対して罪を犯したのですから、憐れみと許しは主である神のもの。私たちは神に背きました。あなたのしもべである預言者たちを通して与えられた一法に従って歩むようにという主なる神の声に聞き従いませんでした。神に感謝。創して、主は豊かながない道、慈しみ深い。神を深い口からあなたに叫び、嘆き祈る私の声を聞いてください。主は豊かながない道、慈しみ深い。あなた、悪に目を留められるなら、誰が気のいいだけを、しかしあなたの許しのために、とあなたを恐れとうと。主は豊かながない道、慈しみ深い。主はあなたの言葉は霊である命です。あなたは霊の命のことを持っておられる。
主は皆さんと共にぬかりおる福音。その時イエスは弟子たちに言われた。あなた方の血が憐れみ深いように、あなた方も憐れみ深いものとなりなさい。人を裁くな、そうすればあなた方も裁かれることはない。人を罪人だと決めるな、そうすればあなた方も罪人だと決められることはない。許しなさい、そうすればあなた方も許される。与えなさい、そうすればあなた方にも与えられる。押し入れ、ゆすり入れ、あふれるほどに計りを良くして懐に入れてもらえる。あなた方は自分の計る計りで計り返されるからである。キリストに賛美。2月終わって3月になりますと、本当に早いというふうに思います。3月ったら4分の1です。4分の1の時を過ごしてしまった。今から4分の3始まります。そのことを思いながら今日の聖書を読みました。入祭司を黙想しました。神を慈しみを示し、私を救ってください。私は安らかに立ち、人々の通の中であなたを称える。私たちの周りに起こる出来事は全て神様の心です。良い出来事がある、悪い出来事がある。全部神様の心が起こっている。その中で神様私たち、神様が自分が何であるか示されています。私を救ってください。神様は言われます。あなたの周りにある出来事に心を止めなさい。その出来事に私はあなたの愛を示している。良い出来事がある、悪い出来事がある。良い出来事に一緒に喜びなさい。そして悪い出来事がある。その悪い出来事を心に留めなさい。その出来事を受け入れなさい。その時にあなた方は自分がなぜこの悪いことをその悪いことを外したのか、それが分かる。それがあなたの喜ぶ心、憎む心、嫌な心を持っているその心があなたの本当です。そしてその嫌な出来事を追うことができたらいい。そのようなことを思いなさい。それがあなたの救いです。あなたによって悪い出来事を受け入れることができる。それが救いです。そして自分がその救いのうちに、神の救いのうちにあることを知ったときに安心がある。あなた方に安心が生まれる。自分はどんな苦しさがあっても、どんな嫌なことがあっても、それと一緒にいることができます。その苦しみを自分がその神のうちに苦しみざいと言われて苦しみ合っている、その安心があります。どんなことに関しても安心があります。それが救いだ。神様はそのように言われます。私は安らかに立ち、人々の通の中であなたを称える。安らかに生きることができる。どんなことがあっても生きることができる。いや、どんなことがあってもみんなに優しさを示すことができる。おおらかさを示すことができる。ゆったりであることを示すことができる。そんな安らかにあって、みんなにその喜びを、生きている喜びを伝えることができる。そんなことを言われています。私たちのその欠点は、私たちのその小ささは神様からのものです。そしてその欠点を喜ぶものって言いますか、欠点をその安らかな出発のうちに捉えなさい。そのことを言われているように思います。先ほど言いますけど、私はどもいです。どもいのうちに神様は、あなたがどもいです。だからどもいのうちに神様を見つめなさい。どうして見つめるんですか。どもいということは話すことができない。話すことは言語でも話すんですか。言葉で話すんですか。そうでない。心によって、あなた目の鏡によって示しなさい。目の鏡によっておおらかさによって、ゆったりとそこによって人で一緒に歩きなさい。その中に本当のつながりがあるんですよ。それを思いなさい。そんなことを言われているように思ったのです。これから私も言語についてもう少し考えていきたい。そんなことを、そんな機会を与えられたんだと、そのように思います。ダニエル書、ダニエルという意味は神様を裁きたものという意味だそうです。神様によって裁かれています。神様によってあなたに見られているんでしょう。それを思い、それちょっとそのような緊張のうちに会いなさい。そんなことを言われます。今日のダニエル書を読んで、今私たちはクリスチャンの社会の中にいる。
何もしてはいけませんと言われている世界にいる。そして言います。その何もしてはいけませんという世界を作ったのは私たちの怠惰のせいではないですか。私のわがままのせいではないですか。このような社会になったのは自分たちがわがままであったから今の病気があるんではないですか。そしてその病気が治らない、その病気を感染がそれを止めることはない。それもずっと続いている、1年以上続いている。そんなことは今まで考えなかった。その病気が起こる前に、起こった時も考えなかった。去年の冬にはもう新しいクリスマスを、病気がないクリスマスを祝うことができるんじゃないか、そのように思っていた。でもそんなことはなかった。まだまだ続いている。どのようになるかわからない。それは私たちが自分の生活をわがままのためです。自分たちの生活、欲求がまだまだ続いている、そのためです。そんなことを思うのです。神様は私たちのその苦しみを取り除いてください。神様は言います。お前たちの心を変えなさい。そうでなければこの苦しみは終わらない。そのように思ったのです。私たちの罪を犯して悪行を重ね、その日そのかってあなたの戒めという定めから離れている。その状態が今の苦しみですよ。そんなこと言う。何度も言いますが、自分のうちに自分自身を与えられた。外に出てはいけません。だったら自分のうちにとどまりなさい。自分のうちにとどまって自分を見つめなさい。神様を見つめなさい。臨時を見つめなさい。一緒に喜びを見つめなさい。そして自分たちは何をすべきかを考えなさい。苦しいから苦しみなくて、苦しみからゆったりと話すことができる時間が与えられたね。そんなことを喜びなさい。そして自分たちが話すことができなかったら何かメールでいいです。文章でいいです。それを交換し合ったらいい。そんなことを思います。また自分自身でもって黙想の時間を与えられた、その自分の黙想の時間を長くしたらいいと思います。祈る時間を長くしたらいいと思います。その時間が与えられた、そんなことを思ったらいいと思います。そして自分たちの欲求のうちに生きてきたんだなということを思ったらいいです。それでまた言ったんですけど、ヨナのことをちょうど言ったんですが、ヨナがニネビという兄弟の国、神様を知らない異邦人の兄弟の国、アシリアのニネビという人に行って、ヨナは言います。ヨナはその町を歩いて言います。主があなた方のニネビは40日経ったら滅びます。それを言いながら町を回っていた。その頃にはヨナは何も教えるようなことはない。自分たちがいけないんですよという裁きを言ったことでない。あなた方の現状を見なさい。あなたの現状は40日経って滅びますよということ、それだけで言って歩いた。みんなただ叫んでいるヨナの声に心が響いた。そして自分たちの生活を見直した。自分たちのこの欲求の生活は、欲望の生活は、我々の生活で苦しみを生んでいる。穏やかさに争いを生んでいる。それを見積もった。だったら断食しよう。灰の上に座ろう。そのように思った。そしてニネビはみんながそのように思った。我々の生活を変えようじゃないか。そのように思った。王様をここを出した。断食しなさい。身を沈めなさい。でも私たち今この社会は自分たちは悪かったと思っていない。自分たちの思いを神様、主の政府の命令によって動いているんだ。政府がやりなさいと言ったことを守っている。やりなさい、やってみないことを守っている。それだけだ。だから政府によって我々は動いているんですよって。我々は何か知らないけども、自分たちで社会を作っている心はない。自分たちの生活を改めてみるという心はない。政府によってやっていけない、やっていい、やっていけないことを決めている。何だと思ったのです。怒っちゃいけないんですけど、そんなことを何だと思ったのです。ちょっと言ってることがバラバラになってしまいました。私たちの生活は自分たちでこの世の中を作っている、正しい世の中を作っている、そのための一人一人です。ある人のその命令によって動くのではありません。自分たちの心が強くなるように、自分たちの生活が人のためになるように、その生活を送りなさい。それをもう一度思い返しなさい。そのように言われているように思います。ダニエルは言います。私たちが苦しいのは私たちの罪の内があるからです。私たちは何も聞きませんでした。預言者たちの心を聞きませんでした。神様の御心を聞こうとも思いませんでした。聖書を読もうと思いませんでした。
自分たちが清くなろうという思いがありませんでした。そのために私たちはこんな状態にあるんです。神の声に聞き従いませんでした。そのように言い終わっています。我々がこの生活を変えたい、その生活を変えたいということは、この社会のそのウイルスを大事にしたいと思ったら、自分たちの心を変えるしかありません。その自分たちの心を変えたり、変えるようになったり、そのように思います。まだまだ人のせいにしている。自分たちの生活は何ですか？喜びの生活じゃないですか？でも違います。自分たちの生活はより良いものを食べるための生活です。より良いものを飲むための生活です。自分の快楽のための生活です。その生活がなくならない限り、このコロナは終わらないように思います。ちょっとそんなことを思いました。ルカは言います。あなたたちの血がある意味深いように、あなた方もある意味深くなりなさい。ある意味ということは何ですか？ある意味ということは愛することです。ある意味ということはその人と相手の人と一緒に歩くことです。ある意味ということはその人の悲しみ苦しみがあったらそれを引き受け、その人と一緒に引き受けることです。その人と一緒に悲しむ、その人と一緒に苦しむ、そしてそこから出発しましょう。その道を歩むことです。それが憐れみです。神様は憐れみを示してくださっている。今でも憐れみのうちにいるように思います。イエス様が来られてから2020年以上経っています。2020年以上も主は待っておられる。あなた方は私のこのうち歩みなさい。待っていることをちっともそのイエス様のうち歩んでいない。でも神様は憐れみをもって私は積んでくださっている。憐れんでいるように思います。父が憐れみようにあなた方も憐れみをとなりなさい。あなた方と出会う人と一緒に歩きなさい。あなた方と出会う人と心のつながりをしなさい。そして歩きなさい。憐れみは人を受け入れることではないですか？どんな人であっても、どんな悪いことであっても、もし一緒に歩くことができたらいい。それを言われているのではないですか？一緒に歩きなさい。一緒に歩いて、一緒に喜びを見つけなさい。一緒に歩いて、一緒に苦労しなさい。一緒に悲しんだ時を持ちなさい。そのように言われていると思います。憐れみの神となりなさい。そして人を裁くな。人を裁いている。あなたは人を裁く力を持っているんですか？あなたは人を裁く権威を持っているんですか？あなたは人を裁く力を知識を持っているんですか？あなたは人を裁く善悪の思いを持っているんですか？人を裁く。人は人を裁いてはいけない。あなたは小さいものです。あなたもいつ人に裁かれています。人に神様に裁かれています。そのように思いなさい。そして人を裁くな。そうすればあなたは人を裁かれない。人を裁く。それだけの知識があったら、それだけの思いがあったら、あなたは自分も小さいものであることをあなたは裁く本であるなら、その裁くだけの知識を持っていたら、裁くほどの清さを持っていたら、裁くほどの遂行を持っていたら、あなたは自分がその裁くものではないことを知るそれを思いなさい。あなたも小さいものです。あなたも弱いものです。その小さいもの、弱いものはなぜ人を裁くんですか？あいつは悪い、あいつは良いことを言うんですか？そんな力は神様から与えられていない。あなたは裁くことができない。あなたが裁くことができるような人ではない。それを思いなさい。そうすれば人を罪人だと言うことができると決めることはない。あなたは人を罪人だと言うのですか？もし人を罪人だと言ったら、あなたはあなた自身が罪のうちにあるんじゃないですか？罪ということは自分の世界から放り出してしまう。あいつは我々と一緒に住めない。放り出してしまう。その人放り出してしまった人をあなたは殺しているんですよ。一緒に住めない。一緒に命を与え、一緒に命を喜ばない。その人を殺してしまっているんですよ。罪人と決めたときにあなたはそのように行っている。それを思いなさい。あなた方も罪人とならないためです。あなた方も欠点がある、弱さがある。そのためにみんなから排除されたら、あなたは死ぬことになってしまう。みんなとつながりがなくなってしまう。命がなくなってしまう。そのように思うのです。そして言います。許しなさい。受け入れなさい。一緒に歩きなさい。憐れみのうちに一緒に歩きなさい。憐れみのうちに一緒に歩くことが許しということではないですか？そしておおらかに、本当におおらかな
許しの思いのうちに人と一緒に歩きなさい。おおらかな人のうちに一緒に歩く。その時にあなたもおおらかな人と一緒に歩くことができる。そしたらみんな一緒に歩くことができます。その時に許しがある。その時に苦しみが悲しみが世のようになっているのではありませんか。あなたは自分の計りで計り返される。あなたが受け入れるその受け入れるものであなたを受け入れられますよと言っている。その喜びのうちにある。あなたが大きくなればなるほど大きなものに与える、大きなものに包まれる。そのことを思いなさい。そしてその生活が苦しみから喜びに変わるように思います。一緒に歩くことができる。一緒に喜ぶことができる。それを祝いなさい。そんなことができるように思います。今日が新しい出発です。今日から一緒に歩いて、一緒に苦労して、一緒に喜んで、神との道を歩いていきたいと思います。神よ、あなたは万物のお作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物のお作り主。信心によって人をあなたの神聖に預かることができますように。神よ、あなたは万物のお作り主。ここに備える葡萄酒はあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。皆さん、この捧げ物を全能の神である父が受け入れてくださるように祈りましょう。神よ、私たちの祈りを慈しみをもって受け入れてください。あなたに奉仕する恵みを受けた私たちが世のいざないから解放されますように、私たちの主イエスキリストによってアーメン。主は皆さんと共に心を込めて神を仰ぎ、聖なる父、全の永遠の神、いつどこでも主キリストによって賛美と感謝を捧げることは誠に尊い大切な務めです。あなたは信じる人々は復活の信仰を喜びるうちに待ち望み、年ごとに心を清めて迎えるよう導かれます。こうして私たちは祈りと愛の技に励み、新しい命の奇跡に共に預かり、神の子の豊かな恵みに満たされるように努めます。
神の御子をあがめ、天の敬うすべての天使とともに、私たちのあなたの栄光をありなく褒め歌います。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主、主の栄光は天地に満ち、天の人高きところにござるな、褒むべきかな、主なによりてきたるもの、天の人高きところにござるな。誠に尊く、すべての聖々の源なる父よ、今、聖霊によって、この供え物を尊いものにしてください。私たちのために、主イエス・キリストの御体と御血になりますように、主イエスは進んで受難に向かう前に、パンを取り、感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。皆、これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに同じように杯を取り、感謝を捧げ、弟子に与えて仰せになりました。皆、これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の生涯、復活の語りの主が来られるまで、私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが、聖霊によって一つに結ばれますように、世界に広がるあなたの教会を思い起こす。私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教タルチスを聞く小さを、すべての教芸者をはじめ、全教会を愛の完成に導いてください。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹とすべての人を心に留め、あなたの照りの中に受け入れてください。なお、私たちを憐れみ、神の母、乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人とともに永遠の命に預からせてください。御子イエス・キリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父なるあなたにすべての誉れと栄光は世々に至るまで。アーメン。主の教を守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えましょう。
天におられる私たちの父の皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪もお許しください。私たちの人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、現代に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は限りなくあなたのもの。イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私の平和をあなた方に残し、私の平和をあなた方に与える。私たちの罪ではなく、教会の信仰会に、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、互いに平和な挨拶を交わしましょう。主の平和。神の子羊、神の子羊、神の子羊、神の子羊の食卓に招かれた者は幸い。主よ、あなたは神の子キリスト、永遠の命の糧、あなたを置いて誰のとこに行きましょう。父と子と聖霊の救いくれたかにありますよう。アーメン。ありがとうございます。
大領祖天の地が慈悲深いように、あなた方も慈悲深いものとなりなさい。祈りましょう。命の源である神をキリストに結ばれた私たちが罪から清められ、あなたの国の喜びと共に預かることができますように、私たちの主イエスキリストによってアーメン。主は皆さんと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福は皆さんの上にありますように。アーメン。感謝の作業を終わります。行きましょう。主の平和のうちに神に感謝。